スインガー TV、スインガーです。ということで、第2回、仮想現実で勝たんといかんばい、やっていきたいなと思います。はい、握手。はい。エスコンで2度3立て。で、本日は、ゾゾバリンで2度3立てということでね。何をやってんだということで、はい。まあゲームでね、そのストレスをね、発散しましょうということで、ちょっとやっていきたいなと思います。パワプロくんね、実はキャッチャーの梅林選手が反映されてなくて、ごめんなさい、ちょっと今日伏見選手で行きたいなと思います。多分アップデートで、梅林選手って反映されてるのかな、ちょっとわかんないですけど、はい、ちょっと動画撮り終わって確認してみます。ということで、はい、やっていきたいなと思います。はい、ゾゾマリンスタジアムですね。はい、しっかりとね、ゲームでは勝っていきたいなと。はい。レッツゴー。はい、水谷選手から、はい、とりあえずパパーっとね、甘いな、よいしょ、いきなりツーベースとか打たれるやん、やばいな、よいしょ。さあ次は松郷、オッケー、よし、とりあえずワンアウト、とりあえずワンアウト掴み取りました。はい、浅間選手ということで、今日あれですね、今日のコールリーダー多分太鼓に聞くことジョンさんが多分1回から9回までやってなかったっすかっていうね、ちょっとびっくりしたんですよね。そうコールリーダーすることないっすよ、あの方が。やべ、リードすると、することって。やべ、オッケーオッケーオッケー、よし、危ねえ。1点取られるぞ、し。マジかよ。最悪やん。で、はい、ロッテキーラー、レイエス選手。はい。はい、低めを長いそう。大丈夫か？話戻そう。そう、ジョンさんがね、コールリーダーしててちょっとびっくりしたよっていう話をねちょっとしていこうかなと思います。ベルアームでしかね基本やんないんですよね。まあ基本太鼓、はい、あの方は遠征行っても基本ジョンさんは太鼓なんで、その人がやったんで、もうさぞ千葉ロッテマリーンズにはカツを入れていただきたいなっていうところでね、はい、何をやってんだと。基本的にねジョンさんとズレータニキとデンタロウさん、ハンチングボーニキ、アツシさんのコールリーダーの時はやっぱより一層熱は入りますよね。結構めちゃめちゃ熱い、なんでしょう、リードされてるんで、特に今挙げた4人は。だからね、ちょっとファンの期待に応えてほしいっすよね。よいしょ、あれ、はい、っていう感じでね、今日はちょっとその辺にびっくりしましたよっていうところでね、そう、初回からワンハートマリーンズをね歌ったから、なんかいつもと違うやんと思って、コールリーダーの人を調べたらそうやったっていうね、はい、あっという間に伝わったよ。やべえ、リモコン操作めっちゃむずいんだけど、どうしよう、ああ熱いな。さあボール、さあどうしよう、ああうまい、ああオッケーオッケー、とりあえずヒット、よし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 、ヒット級をとりあえずね、ヒットということで、はい、4番ネフタリ選手。ネフタリがあんま最近ね、調子良くないんですよね。やべ。よいしょ。おっ。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。よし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 。同点行くんじゃん？回せ回せ。よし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 。走れ走れ。走れ。オッケー。1対1同点。よし。とりあえずね、同点。はーい。で、グッズね。はい、気をチャンスで凡退してしまいました。さあゲームではどうなるかというところで、 OK、
そう、結構コメント欄で多く来たのがさ、その CS を語るのはまだ早いですよとか、あとはあの上位を上を見るより下を見た方がいいですよっていうコメントがね結構多く寄せられたんですよね。まあそれをまあ見よって、うん、やっぱそうだなと思って、今日の戦い見よって、で楽天が結構ね追い上げてるんですよ。このお盆シーズンから今日までの成績、ちょっとロッテと比較していただきたいんですけど、楽天が確かね6勝4敗とね勝ってるんですよ。よっしゃ。でロッテが、オリックス戦とあとエスコンとペイペイで勝った1勝やけん4勝しかしてないと、4勝7敗ということでね、じわじわと、4位との差が縮まっていると。もうじわじわどころじゃないね、急にグンってその縮まってるから。しかもさ、楽天って明日から西武戦なのよ。で我がロッテは、まあ、一応ホークス戦じゃねえや、オリックス戦か。だからね、あんまり気が緩めない、てか気が緩めないよ。もう普通に前のカードからずっとやけど、特に気が緩めない。オリックス戦でもう勝ち越すことマストやね。はい、OK。とりあえずゲームの方は順調。さあ、おっしゃ、とりあえずフォークで三振。はい、熱いな。あとや、 OK。 よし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 、オッケー。2回はとりあえず三者問題で抑えることができて、勝負。はい、キャップ、元キャップ。この加藤選手のね、不意に来るスローカーブなかなかね打てないんだよな。よっしゃー、はい、勝負らしくないバッティングですね。はい、もう半分やけくそですが、こんな翔吾選手のバッティングを今年あんま見てないんよね。てかほとんど見てない、去年から。はい、目を覚ましてほしいですね。まあ覚ましてはいるんよ、それなりに。ただもっとね、あのインパクトのある、ヒットをね話してほしいですね。で友杉選手、友杉選手最近フライアウト多くない？俺結構めっちゃ思いよるんやけど、タイミングが合ってないんかな。うったやばい、俺もタイミング合ってねえわ。あーやばい、ごめん、ボンミス出たわ。さあ小川選手、さあゲームの世界の小川選手はなかなかねミートが低いんですよ。おーい、あっつ、どうした、さあどうなる？それか。やべ。走る。オッケー。そう、今のアウトかよ。ええ。いや松川くんか。まあ延長5回まであるんで、はい。オッケー、うわははははは、松川くんがホームラン打ちましたよ。まだ松川選手プロでホームラン打ってないのに、ゲームの世界でホームランを放っていく。いや最高、本当に。いや入った、すげえすげえ、ラグーンですよ。もうローキさんが3人で抑えてくれることを祈るばかりです。はい、とりあえずストレートをねバチコンと投げ込んで、もう一球ぐらいストレートをバチコンと投げ込んだら入るんかい。やば、万波やん。あ、やばい、ローキの体力が、ローキの体力がね、なくなってきました。来たね。
やばい。やばいやばい。やばい、ノーアウトやん。ノーアウト、全然やばいって。全然良くないって。あつだ、やばいやばいやばい。変えます。あ、待って。バントやろ？オッケー、これで変えます。これで変える。やばいな。沢村さんでいこう。よっしゃ、よし、いい、うー、なんかゲームの日本ハムも強えな、なんか。で、今日のヒーローね。今日のヒーローの清宮選手は、ま、なかなか怖いぞー。いや、これ逆転せんといかんばい。やばいやばいやばい。ベイアンからか。あー。オッケー、よし、見切った見切った。よし。うわ、いけ。いや、オッケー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 。よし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 。まずはね、まずはね、先頭大事。さあ、川野選手のマウンド上がりました。さあ、ポランコ、ポツポランコ。オッケー、あー、入っとうと？ナッチ。くそ。ああ。さあ。オッケー。うーわ。いや。かませね、二人。マジ、緩いボール打てんて。ああ、さよなら、決めたれ。いや、せめてゲームでも勝ちてんだよな。おっ、あい、来たー。しゃあ、さよならホームランで勝ちました。ゲッツ。以上、スインガー TV でした。